はい、こんにちは。それでは今日は2020年モデルのジャイアントさんの展示会がありました。そちらに参加してきましたのでご報告したいと思います。はい、こんにちは。ということで今日は横浜港の第三橋国際旅客ターミナルにやってきております。ここでですね、ジャイアントさんの2020年モデルの商品発表会が行われるということで九州から出てまいりました。その様子を皆さんにお届けしたいと思っております。2020年モデルにフレームが新しくなったモデルと新しく登場したモデルがここの表に出ています。当店のお客様層を考えるとフレームの変更が4種類、新型の登場が5種類ということで、購入を考えられている方にとってはワクワクする感じになりますよね。そしてこちらが残念ながら2019年で姿を消してしまうモデルということになりますが、見ていただくと分かる通り当店で関係ありそうなものってあんまないんですよね。新型の商品は5種類あるということなので、これは仕入れるの頭痛いですね。ではここからは僕の勝手にベスト3の発表です。第3位はこちら。いきなりで申し訳ありませんが、会場で撮ってきた動画があまりにもしょぼかったので今日来たばかりのカタログでご紹介です。何しに行ったんだよとか言わないでくださいね。通勤で使うマウンテンバイクというはこちら ATX ですね。今回ド派手なオレンジが登場していました。商品はそのド派手なオレンジの S サイズを9月中旬に入荷予定となっております。第2位はこちら。今日までのラインナップを見れば特に驚くことではないですよね。やはりというか、なんというか、ついにグラビエにもディスク仕様が登場しました。普通のグラビエに比べてブレーキ以外の大きな変更というのはないものの、このタイヤが着路になっているっていうところは結構いいなって思いました。ディスクブレーキかどうかで迷うよりもこのタイヤが着路かどうかで迷う人って結構いるかもしれませんね。そして栄えある第1位はこちら。コミュニティでこの写真をアップしてからずっと突っ込まれていたこの車種の登場です。改めて同業者の人がよく見てるんだなこの動画と思うとめっちゃ恥ずかしいですね。なんとエスケープシリーズにもドロップハンドルが登場してしまったんです。定価66,000円。通勤通学でしか絶対自転車は使わないんだけどどうしてもロードに乗りたいんだっていう方におすすめする商品となっております。店頭でのお客様の反応が楽しみです。ということでお送りしましたジャイアントさんの2020年モデルの展示会の様子ですね。実はこの前にあるメーカーさんの展示会も報告動画を作っていたのですが、あまりにも出来が悪かったためお蔵入りしてたのです。まあ、それよりは幾分かマシなのができたかなというのでお送りしましたが、やっぱまだまだダメですね。